はい、今日はですね、天気もいいので、ランボルギーニアベンタドール動かしたいと思います。じゃあ、これが鍵です。いつもはですね、これ C テックをつけてます。ランボルギーニ用のやつはこれがそうなんですけど、ランボルギーニって書いてあります。でちょっと容量が小さいので、昔使ってたマクラーレン用を接続してます。でここに充電用のコネクターがついてます。これを外しますね。で踏んづけないようにちょっと向こうに移動させます。エンジンはこんな感じです。12気筒ですね。6000cc、700馬力。こういうサスペンション。この黄色のオプションらしいんですけど、こんな感じです。半年間動かしてないので、ただ充電はきちっとしてますから大丈夫だと思います。はい、はい、じゃあこちら行きます。ブレーキ踏んで。動きました。現在2151キロ、だいたい1000キロ、1200キロぐらい走りましたかね。オイル交換は2年に1回でいいってこの間メカニックの人が言ってたので、それで大丈夫らしいです。もう1回途中で交換しているので、1300キロぐらいで2回オイル交換しているという形です。今年はこれでちょっと行こうかなと思います。来年交換でいいのかなと